でね、エンターキング、南行徳店さんですか、サポーテッド駿河屋さん来ましたね。台風なんですけど、まあまあそんなでもないです現状ね。やっぱただね、あの電車は一応途中で止まったみたいでね、僕は一人でいるわけなんですけどね、ここにね、この感じになってますね。それでは早速入っていきますか。まあお店の方はしっかりとやっております。はい、まず左を見るとこんな感じになってますね。さっきでもここね、なんか人の台風の中結構ここにいたんですけどね。で入るとショーケースがあって、まあちょっと新しい、あでもワンダースワンとかはあったりなかったりしますけどね。まあ、バーチャルボーイ56,200円。あここでもうネオジョとかがある。 KOF95 15,900円、サムスピアマクサー49,600円とかね。ハミカセでいうとこのマットシティが14,800円、忍者龍拳で39,800円、なかなかな感じですね。ストバス12,200円、アイドル発見で17,700円、ビアナックル312,200円、カセットのボディコンクエスト19,500円、なかなかな価格ですよね。ゴーストバスターズが15,400円、これ何度も言うんですけど、ゴーストバスターズメガドラのやつ、 E スワットとかすげえ当時ね安く、一瞬で安くなってたのね、908円とかね。ガンヘッド5,700円、カードのみ。あっ、ちょっと待って、ここがジャンク品コーナー、思い出のゲームで遊ぼう500円。あっ、この辺りかな。でもここゲームボーイか。この辺とかもスーマリア安いけど、ゼルダとかドラキュラは高いんですね。でこっちの下の方を見るとベースボールが2500円、タルル君が1500円、ネイビーブルームね、これ安ければ1200-1300円だったら、綺麗であれば7800円、スーマイランド、モモデン街、あタスマニアもあたりで、これ MCU さんがやりたいとかって言ってたよね。 PS2 が見えたんだけど、この下に PC エンジンが見えたんだね。ファイティングストリート4100円、カトケン5000円ぐらい、8600円、究極タイガーこれもやっぱり6000円ぐらい、まあねこういう感じだろうね。4800円、なかなかやっぱね高く、全体的に高くなってんだやっぱね。ああこれどこの駿河屋さんもあるやつ、これ秋葉原でもあって、あ安くなってる、すごく1000円、ほとんど1000円になってる。これはマリオクラッシュは4000円だけど、これとかも今押さえておくとあることあるんですけど、まあ僕も持ってるんでね、これ結構ね、レッドアラーム、 V テトリス、バーチャルボーイ、いや違う、バーチャルゴルフ、これが1000円、これも1000円、やっぱマリオクラッシュが欲しいけど、ね、4000円なんだね。これはね、ここにディスクシステムはなぜかあり、あとゲームボーイのカセットのみ。あこれとか一応押さえといたらいいんじゃない、これあったらっていいのかもしれないよね。もう少し古いやつがいいけどね、これもちょっと新しいんだよな、俺の中。あこれね、テクテクエンジェルなんかハードソンのやつでなんかみんな買ったっていう情報がすごいあるんで、まあ俺も買っていこうかなと思うんですけど、この辺りね。ファミコンの箱付きっていうコーナーないのかな、こっちとかは。ああるわ、一応こっちから見ていきますか。じゃあおそ松も高いんだろうな、3,000円、4,000円するんじゃない、やっぱり4,200円。メガドラはな、絶対有役所、これもうね1号とかするんでしょ多分。21,500円、スーパーファンタジーの9,800円、スーパーストーツ8,800円、これは PS1 とかね、 PS1 とかも結構なかなか、ウィザードリーとかも高くなって5,700円とかね。パロディス、極上パロディス11,000円になってる。スーハミロックマン X3 箱付きが5,900円、マザーが箱不良3,500円、ファイナルハイとか高いんだろうな、5000円とかするんじゃん、7,100円。あイタストね、廉価版のあの青いやつは欲しいんですけどね。ウィザードリー、これも高いだろうな多分、6,000円。こっちのウィザードリーの方が安いんだけど、それでもやっぱ4000円とかするんじゃない、6,100円。スーハミ裸、裸ちょっとこれね、こういうとここそね、まあまあなんかお宝がある可能性もあるんだけど、ちょっと時間かかるんだね、見すぎるとね。でここはここがいよいよファミコン、これは多分ね買うやつがあると思うんだけどね。裸はちょっと、じゃあちょっと試しに見てみる。ハミスタ93が900円、アスレチックワールドが500円。じゃあいよいよ行きますか、箱付き。見た感じいいのあるんだけどな。クニョ君ドッジボールサッカー編、箱ピシじゃない、意外と1000円台ってことありえないな、4100円だ、2000円切ってればとか思ったんだけどね。名人3も意外に切れそうで欲しいな、これも。これどうだろうな、3000円切ってれば、切るわけないか、9200円。時の旅人も意外にいいんじゃない、これつってもだよな、やっぱ2000円切ってほしいけど、多分4000円とかになってんだよね、やっぱね。スターウォーズも高いよな多分、スターウォーズもやっぱ25とかで欲しいよね。やばいような気がする、なんかちょっと目論見が外れすぎてるよ。これ安い、軍用では安いけどな、いっぱいあるからな、そういうことなんですけどね、当然ね、あるから安い。
ないから高い。翼2 4200円。ウルトラマンクラブ2はどうなんだろう、安そうな気もするけど高いのかな、4000とかするのかな。1000台だったら買うけど、あ、言えないような気がするな。3400円。怒りはちょっと箱が傷んでる。6800円。ウィザードリー2 4800円。ウィザードリー1 12100円。イース2も高いんだろうね。1万。ジャストブリード6800円。ダッシュ野郎超欲しいんだけど、これ超高いと思うんだよね。4000台なら欲しいけど、多分8000とかするんじゃない。もうやっぱな、これ綺麗でよくない、これいいんだけどきつい。予算的にスタソル、これも結構綺麗だね。6900円。パチオクはさすがに安いんじゃないの。2000とかじゃないの。900円。安っ。この差が激しすぎるよね。これ買ってもいいけど、意外にピシッとしてるね。ちょっと汚れてるけど、でも、まあ、持ってるからね、やっぱいっぱいね。テニスとか銀箱とか安いんじゃない。安くはないのか。4300円か。ファイナルファンタジー3高えんじゃねえのこれ。やっぱ2000ぐらい投資が甘いよね多分。4300円。2は5000以上するんだろうな多分。9100円。森田将棋安い。1400円。いやー久しぶりに1000円台見たな。ルナーボール安いっしょまだ多分。700円だ。これ買おう。結構箱が傷んでなくて700円。この差が激しいよねやっぱね。森田も安いよすごく。800円で意外に綺麗で。水戸黄門は高いよはっきり言って。4200円。マジックダーツもこれピシッとしててほしいんだけど高いんだよな。2500円ぐらいだったら甘いよやっぱね。7800円。オタクも高いよね。1万とかするんじゃないやっぱな。12600円。ハミサ90は高いしね。ハイドライドは安いんじゃない。1800円。まだ手頃だよね。これ綺麗じゃない。まあつっても新品同様持ってるからね。やっぱあるやつはもうあるんだよね。あるから高い、ないから、あるから安い、ないから高いか。あー全部見ちゃったかもう。箱付きはここにソロモンがあるけど7800円。ゼルダ5800円。こっちは何、三国志とかあるけど PC か。あーウィズサウンドウェアだ。98のやつ。これとかってどうなんだろう、安いのか高いのか。2800円。やっぱ PC のやつは安いんだなやっぱね。ちょっと待って、緑のやつが安いってことでしょ。緑のシールなんてあったっけ今んとこ。おや、ちょっと待って、値段のところが緑のやつってこと。あ、そういうことやね。あ、そうか、そこは白なのは当たり前なのか。緑、あ、これ緑とかだね、これね。紫、黄色。あ、これも緑じゃん。この辺とか安いんじゃない。あ、攻略本が、あ、ここに結構攻略本がはみ込んでる。まあドラッグでも高いんじゃない、やっぱドラクエ2でも。さすがに2400円。思えるぞ。あ、意外に手頃。1800円。これ説明書か。クレオパトラ2800円。ムラサメ城2000円。あ、手頃だね意外と。火の鳥安くない。25って意外に綺麗だし、こっちはちょっと日焼けてんだけど。まあでもな、攻略もそんなでもないんだよな重要度というか。妖怪屋敷2100円。ファミコン神経2800円。スーマリワールド1200円。ぷよぷよがなぜかいく。これは安いでしょさすがに。1000円ぐらい。2100円。あ、ここにファンタシスタ4100円。メガ CD 3DO スーパーストーツ3700円か。これちょっとやめとくか。ブロックアウト安いんじゃん。2000円ぐらいじゃないのこれは。1600円。やっぱ安いよねこれね。大魔界は高いんだよねさすが。4000とか7000いっちゃうか。そう、この上をちょっと見てなかったんですけど、このジャンクゲーム攻略本500円。タバコ臭いですじゃこれでも、ね、PS とかそういうのもありえるからな。さらに重いだろうしね。重いしね。これはちょっと買うのはちょっと避けておきますけど、すげえ入ってるような気がする。500円。エンターキング南行徳店さん、買うものが決まりましたと。ということで、購入してきました。他の店舗も早く閉まったりすることはないと言ってましたけど、ということでね、エンターキング南行徳店さんで、購入いたしました。エンターキング南行徳店さんなんですけど、まあ結構まあ新しいやつなんていうかな、このねテクテクエンジェルハドソンさんのやつ250円新品で、なんか新品がすげえ入荷しました、買いましたっていう情報結構多いんだけど、ようやく買ったっていうところですかね。テクテクエンジェル2個ね。他にも種類 あったよね確かね。ここは2種類しかなかったけど、あと新品もの購入してる、はい。このバーティカルホースの新品1000円。これ値段違うでしょ長谷君、場所によって、はいはい、っていう。1000円は多分駿河屋さんの中でも安い方だと思うね。まあ駿河屋さんとかエンタキングさんも、まあ、サポーテッド駿河屋さんで、まあ駿河屋さんみたいなもんなんですよ。だ間違いではないってことね。ルナーボールが700-800円で、火の鳥攻略も結構切れ目のやつが2500円、そしてハミスタの攻略も600円と。全部でいくらだっけ。これで6000円ぐらいです。